浜田和幸、浜田和幸は、まだ和幸、1953年3月17日体は、日本の政治家、国際政治経済学者。参議院、議員、一期、総務大臣政務官、外務大臣政務官、国民新党代表代行献幹事長、第四代、次世代の党選挙対策委員長、第二代などを歴任。鳥取県米子市出身。 新日本製鉄、米戦略国際問題研究所、米議会調査局等を経て、2010年参院選にて、鳥取県選挙区から立候補し当選。総務大臣政務官や外務大臣政務官を歴任。専門は、技術と社会の未来予測、国家と個人の安全保障、長寿企業の戦略経営。米ワシントンドータリークラブ米日友好委員長。 発明王エジソン生誕150周年、祝賀事業実行委員長、日本バイオベンチャー推進協会理事、国連大学ミレニアムプロジェクト委員、特許庁工業所有権副特本選定普及委員、鳥取県公園都市推進事業委員などを歴任、テレビ、ラジオのコメンテーターも務めた。米子市生まれ、父は国鉄職員、母は農家の出身。 鳥取県立米子東高等学校を卒業。東京外国語大学外国語学部中国語学科に進学。1975年に卒業し、新日本製鉄に入社。その後、ジョージ・ワシントン大学大学院で政治学博士号を取得。1987年から戦略国際問題研究所主任研究員。1995年から、 アメリカ連邦議会調査局経済部コンサルタントを務めた。1997年、国際未来科学研究所を設立した。また、ワシントンドータリークラブ米日友好委員長、発明王エジソン生誕150周年、祝賀事業実行委員長、日本バイオベンチャー推進協会理事、国連大学ミレニアムプロジェクト委員、特許庁工業所有権副特本選定普及委員、 鳥取県公園都市推進事業委員などを歴任。2010年、第22回参議院議員通常選挙に自由、民主党公認で鳥取県選挙区から出馬。地元選出の石橋茂自民党政調会長らの支援を受け、初当選を果たした。2011年6月27日、枝野幸男内閣官房長官を通じて、 菅直人首相から3月11日に発生した東日本大震災の復興を担当する総務大臣政務官への就任の要請を受けて翌日自由民主党に離党届を提出して総務大臣政務官に就任した。なお、浜田の引き抜きに対し直属の上司にあたる総務大臣の片山義弘は不快感を表明した。浜田の離党。 総務大臣政務官就任に反発した自民党は7月5日、党記委員会で浜田の離党届を受理せず、除名処分を決定した。浜田の引き抜きへの関与が取り沙汰された亀井静香は今政治家にめられているのは日本国が直面する未曾有の危機をどう克服するかという極めて緊急かつ重大な役割なのだと述べ、浜田を擁護した。 また村上正国元自民党参議院議員会長は新しい参議院議員としての第一歩を大きく踏み出した勇気ある行動と浜田の行動を評価した。続く野田内閣では外務大臣政務官に起用されている。2011年12月29日国民新党に入党。国際的なこのダッシュの民事上の側面に関する。 条約を日本が批准するか否かの問題に関してセミナーで講演し2012年4月時点において国際社会が持つ価値観に大いに関係する課題であるとの認識もと外務省が同条約の批准を最優先課題にしていることを明らかにした2012年4月消費税増税法案への閣議決定に反対した 国民新党代表の亀井静香と亀井秋子への解任騒動後、同党の代表代貢献政策調査会長に就任。二千十二年十二月、第四十六回衆議院議員総選挙において落選した下地幹夫の公認として、同党の幹事長に就任。二千十三年二月二十七日、野間県と共に国民新党からの離党を表明したが、 同年3月8日に離党を撤回、野回離党。2013年3月21日、国民新党会党により無所属に。同年7月24日、無所属で、同年の参議院議員選挙に当選した平野達夫と共に、参議院院内会派、新党改革、無所属の会議入会。2014年11月20日、次世代の投入党を発表。 翌21日の同等総務会で正式に承認された。入党の理由については、自主憲法の制定を考慮に掲げ、北朝鮮による拉致問題に積極的に取り組む次世代の統制実施性に共感したとしている。2016年4月13日、日本の心を大切にする党、次世代の党から透明変更を折り党。同時に、 大阪維新の会に入党を打診した。26日に大阪維新の会への入党が了承され、次期参院選の全国、比例代表合人候補者として発表された。同年5月27日、熊本地震の被災地支援関連法案などを審議する参院本会議を欠席し、維新不議団、市議団の会合に出席し、今日は顔見せ工業です。本会議があるが、 欠席届を出して皆さんに挨拶に来たと説明し参院選への支援を呼びかけた。翌28日に大阪維新の会の松井一郎代表は自分の選挙だけのために休んで支援要請した。公認できないと浜田の行動を問題視し、31日に同党は浜田の公認取り消しを発表した。浜田は一方的な公認の取り消しは 理不尽として5月31日付で離党届を提出し、6月1日付で受理された。同年7月の第24回参議院議員通常、選挙では東京都選挙区から無所属で出馬するが、落選。単調協著、楽しくご覧になりましたら、購読と良いです。クリックしてください。